吉成選手にお伺いしたいんですけれども、三浦孝太選手の退任期っていうのをどのように見てましたか。はい、まあ、自分も、まあ、タイですごい試合をやってた頃、まあ、本当にこうタクシーの運転手さんとかこう屋台のおじさんとかが結構僕のことをしてくれてたりしたんですけど、こう空港行くときにあんなにこう女性の方からわーっていう感じなのは僕経験したことないんで、すごい羨ましいです。ありがとうございます。はい、よろしいですか。はい、ありがとうございます。